高齢者。はい、こんにちは、レトスの小野です。今回なんですけれども、高齢でも宅建に合格することって可能なんですかと。もう記憶力もね、衰えてきているんで、合格できるか不安ですと、いうようなね、ご質問をメルマガでいただきました。なので、これについて、ちょっと共有させていただければと思います。で、高齢になると、もう記憶力が低下するっていうのはもうこれはね、仕方がないことなんですよ。なので、まあ、暗記っていうものでね、戦うと、もうこれ、若い人と比べたらやっぱり負けちゃうんですよね。暗記では負けてしまいます。ただ、宅建に合格するっていう目的だとするとね、そこに焦点を当てると、宅建っていうのは暗記というよりも理解の方が重要なんですよ。むしろちゃんと理解をしていれば、暗記、いわゆる記憶力がそんなにね、まあ強くなかったとしても、記憶力が低下している状態だったとしても、合格はできます。実際弊社のね、個別指導の受講者さんでも、60代の方も、いらっしゃいますし、70代の方もいらっしゃいます。そして合格していってます。で、またね、宅建の合格者、最高齢とかを見ていただくと、だいたい毎年80歳とかね、81歳とか、そのあたりで合格してる方、いらっしゃるんですよ。で、そこから見ても、高齢だから合格できないっていうわけではないんですね。なので、ちゃんと理解をしながら学習をしていけば、全然年齢は関係ないですよ。っていうことです。で、じゃあね、どうやって理解をするのかっていうところなんですけれども、やっぱり重要なところ、一番重要なところっていうのはやっぱ問題文なんですよ。で、この問題文の理解なんですけれども、もう年齢を問わず落ちている方はこれができていないんですよね。問題文を理解する勉強っていうものをやっていないんですよ。だから、とりあえず、過去問とかっていうのは何回かね、やったら点数って取れるようになってくるんですね。問題文とかもある程度感覚で覚えちゃってるんですよ。あ、こういった問題だったなっていうのをある程度頭に覚えてるんで、それを使って答えを出すと。そう正解するってなっちゃうんですよね。だから、実際の本試験っていうのは見たことない問題なんですよね。問題文自体が。問題文の状況だったりとか。そうなってくると、問題文を見て自分で状況っていうものを理解をしていかないと、どれだけ、いわゆる解説、法律とかを覚えていたとしても、それが使えないんですよね。だから日頃の勉強から問題文をちゃんと理解するような勉強をしていくっていうことがすごく重要になってきます。で、実際弊社の個別指導でも、一番、重要視っていうのかな、している部分は問題文の理解なんですよ。初めの方なんかは、もう実際、問題が解けようが解けまいがあんま関係ないって言ってるんですね。だから、勉強進めていっても、全然ね、覚えられませんっていう方、意外と多いんです。もうこれはね、若い方も、高齢の方も、もう関係なく、皆さん覚えられない。でも、そんなのはあんまりね、気にしなくていいんですよ。それは復習を重ねていって、解説のところもね、理解する部分っていうのはやっぱあるわけですね。まあ、覚える部分ももちろんあります。数字とか。1週間とか2週間とか7日とかね、それは覚えなきゃいけないけれども、やっぱり理解する部分っていうものも理解をしていけば、で、復習を重ねていけば、これこのいわゆる法律の部分ですよね、テキストに載ってる内容だったりとか解説の部分だったりとかね、過去問の解説の部分っていうのは理解をしていったら頭に入ります。だからこれはそんなに気にしなくていいんですよ。で、それよりも問題文が理解できていますかっていうところなんですよね。問題文の状況分かっていますか、質問の内容をちゃんと理解してますか。だから個別指導のお客さんにも点数が悪かった、例えばね、小テストの点数って、まあ大体10問あったら3点とかなんですよ。3点、4点とかね。そうするとやっぱ不安になっちゃうわけですよ。でも、そんなのは気にしなくていいんです。むしろ、問題文の状況が理解できていますか、質問内容をこれ理解できていますか、それができていれば、点数がね、今悪かったとしてもそんなに気にする必要はない。復習を重ねていけば、こんなものっていうのは頭に入ってきます。解説の部分、法律っていうのはね、頭に入ってきますんで、その点については気にしなくていいですよ。徐々にちゃんとこの問題文の理解、質問内容の理解ができていれば、実力は上がっていくから大丈夫ですよっていうふうに、まあ、言ってるんですね。まあ、これは個別指導の受講さんの話ですけども、独学の方は、どうなってるかっていうと、これはあんま気にしていないんですよ。これを気にせず、いわゆる問題文の理解を全然気にせずに、解説、テキストの内容、過去問の解説の内容、これを
理解する人も少なくて、もう暗記しちゃうっていう人が多いんですよね。これどういうこと言ってるんだろうなって、わかんないけれども、とりあえず覚えちゃおうみたいなね。まあ、初めはそれでもいいけれども、やっぱり理解すべきものっていうものは理解をしていかないと、法律自体がね、使えない知識になっちゃうんですよ。ちゃんとこういう状況でこういう要件があるからこれ使えますよね。このルール使えますよね。この要件満たしてるからこのルール使えますよねっていう風な、感じで、ちゃんと使える状況って決まってるわけですよ。法律ってね。だからそれもわからないまんま、とりあえず覚えようってやっちゃうと、いつまで経っても全然実力は上がってこない。上がってくるのは過去問の点数だけと。いうようなね、ことになっちゃって、もう本試験では、30点ぐらいまでしかやっぱね、丸暗記だったらいかないんですよ。そうなるとね、やっぱり、もったいないじゃないですか、時間もね。なんで、まあ、できるだけこの問題文の理解をしながらね、勉強を進めていっていただければと思います。で、実際のところ、これについてはね、ちょっと、個別指導のノウハウなんでお伝えできないんですけども、もしね、問題文の理解をちゃんとやっていって、今年で、まあ、今からであればね、7月、7ヶ月か。今これ動画撮ってるのが8月のもう終わりなので、7ヶ月あるんですけども、まあ、7ヶ月あればね、十分合格できます。で、まあ、実際弊社の個別指導の受講者さんで言うと、毎年4ヶ月ぐらいでね、合格する方もいるんですよ。4ヶ月。最短が3ヶ月かな。全く法律知識ゼロで、まあ、中卒の方だったんですけども、まあ、全く勉強できないんですよ。勉強できないけども、いわゆる勉強の仕方をこうやってお伝えをしてね、それを徹底的に、やっていただくということをやれば、その方は3ヶ月で一発合格。まあ、むしろね、勉強の仕方が分かんなかったっていうのが、功を奏したんですよね。勉強の仕方をね、ある程度、自分の中で確立している方っていうのは、そのやり方が間違っていたら、それを変えなきゃいけないんでね、そこに時間かかっちゃう。やっぱり人って習慣できる動物なんで、間違った勉強の仕方が身についちゃうと、言っても、やっぱで、初めはやっぱできないんですよね。習慣のまんまいっちゃう。だから何度も何度も伝えて、変えていかないといけないっていう、やっぱ時間があるから、あれですけど、全くね、勉強できない方の方が、まあ、受かりやすいと。まあ、いうのが、まあ、現実ですね。まあ、ただ、自分でもね、勉強の仕方間違ってるって気づいていただいて、変えなきゃいけないんだっていう意識づけをね、していただいて、受講していただければ、ちゃんとね、今4ヶ月だったとしても、実際、まあ、合格します。まあ、ただね、早ければ早い方がやっぱり合格はしやすいので、ぜひですね、今年の合格を目指して一緒に勉強できれば嬉しいです。引き続きよろしくお願いいたします。効率的な勉強をして、短期間で無駄なく楽に合格したいあなたへ、レトスは個別指導を行っております。ぜひ今すぐ右上のボタン、もしくは下の概要欄から詳細をご覧ください。また、チャンネル登録や、毎日3問、過去問を分かりやすく解説したメルマガも下から無料でご登録いただけます。試験勉強に役立てて、次の試験で絶対宅建合格しましょう。